気づいてない、傷ついてるのにごまかしても僕にわかるさ。大人になった君に残るその胸の小さな違和感も、触れたいと思えば思うほど遠くなる白い素肌、癒したい僕だけが知ってる赤く腫れ上がるその痛みを、気づいてない気にしてない、いつかほっとけば消えてしまうでしょう。気づいてよ気づかないふりして、いつか後に残るのは嫌でしょう。気づいてない傷ついてるのに隠していても僕にはわかるさ。大人の君だから僕が必要なことに気がついて、ピュアクイック S 軟膏は薬剤師登録販売者に相談の上、使用上の注意をよく読んでお使いください。くま、なんなんでしょうね、ちょっとファンタジーっぽいと言いますか、想像を委ねるような小ささが売りじゃないですか。フォルムで言えばもう多分僕しかいない。いやもうそれはもう全力でやらせていただきますから、はい、ちょっと意識してた優しさみたいな柔らかさみたいな。軟膏にもこんな気持ちがあったらなんか世界は平和になるんじゃないかと、なんか全然使えなさそうなんでやめておきますね。はい、あんまり女性の方とお芝居することがそんなにないんで、すごく新鮮でした。やっぱり女性と目が合って変わる芝居っていうのはあると思うんで、やっぱりちょっとそういうところも新しい部分も見てもらえたらいいかなと思います。せっかくこうやって猫ちゃんを使ってるのに犬派ですっていうのは OK ですか？はい、犬派です。はい、でも猫も好きです。いや、もうほんま可愛いですね。可愛かったっす、犬派ですけど。あ、ほんとほんと、めっちゃ可愛い。僕は多分ひょっこりはんしてるシーンが好きだった。はい、じゃあ OK です。はい、お疲れ様です。とても素敵な映像になっていくと思いますので楽しんでください。かゆみかぶれに気づいたら塗ってください。くまー。